それで頼むわ。大谷さんのサインカードどうだ、いいのに、ドカーン。ホームラン、北川満塁ホームラン、バローズ逆転サヨナラ、大久保打たれました、北川ゆっくりとホームイン。では不当なもんじゃない、うわー、どうだ、いいのに、ツーツーガーン。エポック、メモリーズ・オブ・ザ・近鉄バファローズ。ありがとうございます。今はね、亡き球団、大阪近鉄バファローズのボックスがエポックから発売されました。近鉄という球団知らない人もね、いるんじゃないでしょうか、もはや。まあ別に僕もリアルタイムで見てたわけじゃないんですけど。岩隈とかね、大塚とか、ローズとか、中村典とか、名だたるメジャーリーガーたちが、かつて所属していた球団ですよ。そして2001年には、3点ビハインドから9回裏、北川宏投手がね、代打逆転サヨナラ満塁優勝決定お釣りなしサヨナラホームランを打ったという伝説のチームですね。まあ今オリックスバファローズってあるんですけど、あれはオリックスブルーウェーブと近鉄バファローズが合併してできたチームです。今のオリックスバファローズの前身球団と言ってもいいんじゃないでしょうか。正式はね、なんか一応ブルーウェーブの方に継いでるらしいんですけど、まあそれはさておき、僕はね、この近鉄みたいなチームが大好きでね、この2001年にそのさっきの北川のホームランで優勝したんですけど、この時がね、伊手前打線といってね、プロ野球史でもトップ5、10に入るほどの最強打線で優勝したんですよ。ただその代わり投手力はもうダントツで悪いという、リーグ最下位とかそんなんじゃなかったですかね。そういう大味なチームだったんですけど、僕そういうの大好きなんですよね。もう10点取られたら12点取って勝ったらええやんみたいなチームなんですよ。こういうね、大味なチーム、パワーみたいな、力こそパワーみたいなチーム大好きなんですよ。で、僕が本当にもう野球見始めて結構最初の方に好きになった選手が中村典でして、でこの中村典が全盛期だった時の近鉄の時のカード写真でサインカードが欲しいんですよ。なので今回こちら開封していきます。でこちらのボックスですね、ミニボックスがこの中に2個入っておりまして、そのミニボックスの中にカードが3枚、なんで全部で6枚ですね。で1万5、6000円ぐらいしました、ワンボックス。ちょっと高いなと思ったんですけど、ただ各ミニボックスに1枚サインが必ず入っているということで、なんでワンボックスからサイン2枚確定で出るということですね。なんでここでノリとローズぶち抜いていけたらいいんじゃないかと思っております。あと川口も欲しいんですよね。ちょっとね、今その2001年の優勝決定試合の時の選手でサインカードコレクションみたいなのちょっと今やろうと思ってまして、大村とかね、水口とかね、吉岡とかね、手に入ったんですよ。ただね、ちょっと川口がねマジでサインなくて、近鉄の時のあってもめっちゃ高いんですよ。1万で済まんか、2万3万ぐらい、多分数が少ないんでしょうね、川口の近鉄サインは。やっぱギルバートね、ギルバートの入手難易度は異常、マジでないわ、あの多分、いやほんまにないわ。たまーにね、1回ぐらいヤフオクとかに出るけど、なかなかね落とせんのですわ。でそういうの揃えたいんで、あと川口、ギルバート、ローズ、この辺をね今回引きたいんですよね。でまあノリは持ってるんですけど、ちょっとやっぱ地引きしたいなということで、でノリはなんか今回ボールサインとかもあるらしいんで、そういうね猛牛選手たちを引くべく早速開封していきましょうか。さあ行きましょう、近鉄バファローズボックス。そんなにね頻繁に出るボックスじゃないんでね、近鉄箱って。これはね、開封できることに、発売してくださったことにちょっと感謝の意を示しながらね、ちょっとしみじみと引きたいと、あーカメラに当たった、しみじみと開封していきたいと思います。であとこのエポックのこういう OB 箱はシールサインじゃなくてオンカードサインなんで、マジで熱いんですよ。でしかもオンカードなんで、エポック特有のあのかすれサインもなくて、非常にね、ああいいっすね、この開封済みっていうのが分かる、このリシュリンク対策。ポケモンもこういうことすればいいのね、だいぶ変わるでしょ、これあるなしで。牛のクパート、はい、ああいいですね、伊手前スピリッツ、いいね、伊手前魂、これいいじゃないですか。これはでここにがっつり入っとると、あいいですね、これ荘厳な感じですね、非常に。さあじゃあワンミニボックス目からいきましょう。ボールサインとかね、コンボサインもあるんで、めちゃめちゃ楽しみなんですよね。
で、これは、そうか。またこれあれだな。どっちが表でしたかとかちょっとわからんパターンのやつです。ちょっと、デコイとかを入れてくれてるとちょっと優しいんですが。ちょっと待ってよ。こっち側を、こっちですね。裏面からこう、開けていく感じのやつですね。はいはいはい、OK でございます。さあ行きましょう。土井正宏出ました。名選手でもあり、名コーチでも、あられる土井正宏。なんかドカベンでも何回も出てきたみたいです。セーブにもったいに2枚目で出るんかい。2枚目？まあそうか、3枚で真ん中か。太田浩二の5の5ということ、ホロハックでこれ、めっちゃ正式のカードじゃないですか？そしてこの背番号18がこの、なんか、サインの下にうっすら入ってる感じもいいんじゃないでしょうか。めっちゃええやん。太田浩二。ちょっとね、僕はあんまりわからないんですけど。太田浩二。いや、いいじゃないですか。5の5ということで。このボックス、ポテンシャルもまだまだ秘めとるでしょう。この5が来たということは、次あたり、ワンオブワンとか、ボールサイン、コンボサイン、とんでもないボックスですよっていう、示唆ですね。設定6示唆演出ですね、これは。で、下が北側と。これはもう間違いなくサヨナラホームランの時の写真です。この写真でサインが入ってるんで、北側も欲しいですよね。大阪部、近鉄バファローズ、あ、2001年から近鉄に来たんだよ。代打逆転サヨナラ満塁優勝決定ホームラン。いや、これ伝説ですよ、これは。で、北川この一発やと思われがちなんですけど、普通に2004年とか、なんか3割20本とか打ってるんで、全然一発やじゃないです、北川は。マジすごいっす。さあ、そして、2ボックス目行きましょう。ノリ、ちょっと僕がね、知ってる選手だと、せめてね、知ってる選手ちょっと、お願いしたい感じでございますね、こちら。よいしょいー。さあ、行きましょう。で、お、こんにゃく打法のなしだ。これは2001年にね、優勝した時の監督ですよ。まあ、最後も2004年までか。近鉄が亡くなった年も監督やってました。最後に名言を残しましてね、なしだ監督は。近鉄バファローズとしての最後の試合。胸を張ってプレーしてこいと。お前たち全員の背番号が近鉄バファローズの永久欠番だと言って選手をね、グラウンドに送り出したという、めちゃくちゃかっこいいエピソードが残っております。なしだ正隆。で、ちょっとじゃあ、さっきの教訓を生かしてですね、ちょっと、3枚目がちょっと、どうしようかな、ちょっと。一回アルツーブで隠して、うまいこと、3枚目をですね、はいはいはい。3枚目を、はいはいはい、オッケー、3枚目も手にできましたと。ありがとう、アルツーブ。はい。おー、石大二郎。オリックスがね、まあ今や3連覇して強豪球団ですが、それまでね、ずっと低迷してました。で、なんか2008か9にね、1回だけ2位になってたんですよ。その時の監督ですね。なんで僕は名将だとかって思ってます。さあ、そして、マジで、もうこのユニフォームだとちょっと、このユニフォームとかヘルメットが出ると、ちょっと俺の守備範囲以外になるんで、大阪近鉄バファローズになってからの、ちょっと今映っとるこのユニフォームの時の写真が来たら、俺的には熱い。あら？縦？でもこれ、いやでもこのヘルメットだけど、まだこの、なんだ？この時もローズとノリはおったんで、ワンチャン。あれ？さっきのやつでしたね。大変失礼しました。マジで間違えたんですよ。自分で順番やったの覚えてないっていう。ちょっとじじいですね、私も。さあ、気を取り直して。足か、これ。スパイクだな。なんかめっちゃ昭和の匂いするなぁ。このストッキング。昭和じゃダメ、藤井寺じゃなくて大阪ドームで攻めて。いやー、まだわからん。ちょっともう。
でもバッターであることは決さな確定なんで、ちょっとノリ、この時のノリ、この時のノリローズ、この時のノリローズ、この時の、ノリローズ。がっつりサインで、ええやん。はい、エポックメモリーズオブザ近鉄バファローズ開封結果、このようになりました。まあ、こんな感じでね、野球カードの開封とかね、ゲーム実況とかいろいろやっておりますのでね、ぜひね、チャンネル登録していただければと思います。はい、本日はね、ノリとローズで100発スペシャルということでね、約10分間ぶち抜きでお送りしてまいりました。わーおいております。お時間です。